皆さんこんにちは、トイストイズのミムコウです。ラッキーラッキーずっとずっとずっとガールズガールズ We are girls girls 2サイン会スマホ写真撮影会に行ってきました。ということで今回は僕が参加したラッキーラッキーガールズガールズのイベントとゆうきが参加したガールズガールズのイベントについてレポートしていきたいと思います。それではまずラッキーラッキーのレポートからどうぞ。大事件だラッキーラッキーのずっとずっとずっとサイン会スマホ写真撮影会に行ってきました。今回僕が行ったのは HMV 心斎橋大阪会場でのイベントです。今回僕はヒーロちゃんとユーラちゃんのサイン会撮影会をそれぞれ買ったので計4回楽しんできました。それではまずヒーロちゃんの方からレポートしていきたいと思います。こちらご覧いただければわかるようにヒーロちゃんのサイン会は今回で2回目です。ということでこの時との比較ができますね。それでは早速ご覧いただきたいと思います。せーの、ポン。こちらが今回書いてもらったヒーロちゃんのサインです。いかがですか？前回のと比べてみて格段に上手くなってますよね。このスペースの取り方、バランスの取り方が、この合言葉の時は、この額縁に入れてるっていうのもあるんですけど、ミムコウさんがギリギリになってたりとかしたんですけど、見てください、しっかりバランス取って書けてますね。こういうねサインの上達みたいなところも感じることができるのがこのサイン会のいいところですよね。そして写真の方もめちゃくちゃいいですよね。見返してから気づいたんですけど、ヒーロちゃん今までこういう表情の写真あったっけみたいな、大人っぽい感じの表情ですよね。今までの元気系だけじゃなくて、こういうちょっとエレガントな雰囲気もやっぱりラッキーラッキーの最年長ならではですよね。でこのサインを書いてもらっている時に、合言葉のサイン会の時にお聞きしたメンバーカラーの話ですね。前回はメンバーカラー何色なんですかって聞いた時に、いやまだ決まっていないんですよっていうお返事だったんですね。ちょっと困らしちゃったかなと思いまして、その時は困らしちゃってごめんなさいっていうのと、水色に決まって嬉しいですっていうのをお伝えしました。僕はもともと青系の色が好きなので、ヒーロちゃんが水色に決まった時は嬉しかったですね。そしてスマホ写真撮影会の方では、こちらのサインとラッキーラッキーパーカーの紐に取り付けた缶バッジを指さしてもらう感じでポーズしてもらいました。この構図で写真撮ってもらうのを結構前々から狙っていたので、やっと実現して嬉しいです。でこちらの写真見てもらったらわかると思うんですけど、やっぱりヒーロさん一番可愛いだけのことありますよね。美女がいいんですよ。本当に綺麗で、お人形さんみたいな、もうそこだけ現実じゃないみたいな、とんでもないオーラがありましたね。サイン会は2回目だったんですが、スマホ写真撮影会は初めてだったので、今回行くことができて本当に嬉しかったです。続きまして、ゆうらちゃんの方のレポートをしていきたいと思います。なんとここで大事件が起こりました。まあ順番にお話ししますね。まずは書いてもらったサインを見ていただきましょう。こちらが今回書いてもらったゆうらちゃんのサインです。まあサインはね、普通に可愛く書いてもらって嬉しいんですけど、ここで大事件が起こりました。僕の番が回ってきて、こんにちはお願いしますって始まりますね。リリーベの時にこの缶バッジをアピローと思った時にこうあーってなっちゃって、ゆうらちゃんがあ見えてる見えてるって言ってくれたのが嬉しかったんですよって、その話をしたんですね。その後話すこと考えてなかったので沈黙みたいなシーンとなってしまって、あーどうしようどうしようって思ってたら、この字を書きながら、ミムコウさんってもしかして YouTuber の方ですかって聞いてくれたんですよね。えって感じですよね。いやいやいや、ちょっと待って、まさかの認知ですか。いや僕その時別に YouTube やってますよとか、このトイズトイズのロゴ見せたりとかそういうことしてたわけじゃなくて、もう普通にミムコウさんって書いてくださいってお願いしただけなんですよ。なんですけど、この字面を見てですかね、ミムコウっていうこの字面を見て YouTube の人だって気づいてくれたみたいで、トイズトイズっていう名前で YouTube やってるんですよって言ったら、あーやっぱりって言ってくれて、いやもうこれ完全認知ですよね。僕こうやって顔出ししてないですし、まあ勇気と違って気づかれるような感じではないかなと思っていたんですが、ゆうらちゃんトイズトイズ見てくださってるんですかね。今日のことも動画にするのでぜひ見てくださいって言ったら、嬉しい、ゆうらのことたくさん喋ってくださいねって言ってくれたんですよ。わかりますかこれ。ちょっと皆さん脳内再生してみてください、ゆうらちゃんの声で。ゆうらのことたくさん喋ってくださいね。めちゃくちゃ可愛くて、もうね今日はゆうらちゃんのことをめちゃくちゃ喋りたいと思います。まずね、ゆうらちゃんはラブパトリーナでラブパト社員ソラ役としてドラマ初出演。
最初はこうおしとやかなメガネっ子キャラで読書好きっていう設定だったんですよね。そのおしとやかなキャラっていうのがゆうらちゃんの実際のキャラクターにもすごく合ってますよね。ほんわかしてて周りをこう和ませてくれるような可愛らしいキャラクターで、そんなそらちゃんがラブパトリーナの力になりたいと思った時にラブパとサポートになるっていう展開だったんですよね。それが結構びっくりで、登場自体はラブパとブルーの小花ちゃんよりも早かったんですけど、ラブパトリーナのメンバーになるわけではなくてサポートっていう独特のポジションにつくっていうのが面白かったですね。そしてその後ラブパトリーナの3人が大ピンチになった時にみんなの力になりたいという強い思いの力でラブパと社員に覚醒するというお話だったんですよね。いや、やっぱり特撮好きが派生してガールズ戦士も見ていたので、最初は戦士じゃなかったけど仲間のために力を得るっていう展開が本当にワクワクしました。それまでラブパとサポートだったソラちゃんが戦士衣装に身を包んで名乗りを上げている、その様子を見てすごく感動したのを覚えています。ラブリーラブリーとしての活動はコロナの時期でとても悔しい思いをしたと思うんですけど、その後ラッキーラッキーに加入してラッキーラッキーのメンバーとして今に至るまで活動してくれています。もともと僕黄色ちゃん推しだったんですが、ゆうらちゃんのグッズが当たりまくるということが起きまして、だんだん気持ちがねゆうらちゃん推しにもなってきたみたいな。これはもう今までの僕の動画を見てもらえればわかると思うんですけど、これゆうらちゃん推すしかないんじゃねみたいな気持ちがそうなっていたところで、今回も黄色ちゃんのサイン会撮影会も買うけど、ゆうらちゃんのも見逃せないなということで両方買って、まあ計4枚とまあまあ済んだなという枚数にはなってしまったんですが、結果的にその決断はめっちゃ正しかったということになりますね。これなかったらこんな幸せになることなかったわけじゃないですか。いや本当に今回のサイン会買ってよかった。いや、これ2回目になりますけど、名前だけで僕のこと気づいてくれたんですよ。これめちゃくちゃすごくないですか。本当に、ゆうらちゃん、サイン会撮影会の時ありがとうございました。あ、お見せしてなかったですね。撮影会の時の写真がこちらです。ヒーローちゃんの時と同じように、このサインと缶バッジ、指さしてもらうポーズをしてもらいました。撮影会って結構一瞬でというか、このポーズお願いします、撮ります、終わりみたいな感じなので、結構そのサイン会よりも話せる時間が少なくて、動画見てくださいぐらい一言言えればよかったなって思うんですけど、まあ何も話せず。まあでもね、こうして写真という形に残るので、やっぱりサイン会と撮影会どっちも買わなきゃダメですね。本当にサイン会、撮影会ありがとうございました。本当に幸せな時間でした。またこういうイベントがあったら必ず行きたいと思いますので、その時はよろしくお願いします。ゆうらちゃんもこれからのラッキーラッキーの活動頑張ってください。全力で応援してます。今年の夏にまた新しいリリースも決まったということなので、そちらもめちゃくちゃ楽しみです。続きまして、ガールズガールズのイベントについてレポートしていきたいと思います。今回僕はももかちゃんのサイン会、スマホ写真撮影会に参加してきました。今回の We Are Girls Girls 2のリリーベでは毎回やっていたこのネムボを裏返す作戦、これで覚えてもらおうという作戦で参加していたんですけど、まあ、今回完結編ということで最後のこのひっくり返し作戦、これをやってまいりました。結果としましては未だ認知を得られずといったところですかね。やっぱりゆうらちゃんに認知をもらえて舞い上がっていたところもあるので、ワンちゃんももちゃんも僕のこと覚えていてくれてるんじゃないかなと思ったんですけど、そううまくもいかないですよね。これを見せた時の反応が覚えてる感じじゃないなって思ったんですよね。まあ最後の最後にこれを見せることができたので、これで覚えてもらえたかななんてちょっと期待していますけど、もうももちゃんに対してはですね、いろんなプライドを捨てまして、トイズトイズっていう名前で YouTube やってますって言いました。そしたら、え、聞いたことあるっていう風に返してくれたんですよね。なので今回ももちゃんもこの動画見てくれたら嬉しいなと思います。ということで、その時に書いてもらったサインがこちらです。本当に可愛いですよね。ここのももかのところ以外のイラストのところが毎回ちょっとずつ変わるんですかね。今回はこのニコちゃんマークが入っていました。そしてスマホ写真撮影会なんですけど、撮ってもらった写真がこちらです。ウエストウエストポーズをしてもらいました。意味合いとしては2つありまして、 We are girls girls、 この We のポーズありましたよね。これをまあやろうって最初から考えていたんですが、せっかくももちゃんと写真が撮れるということであればウエストウエストですよね。これをすることによってもう一つ効果があると思っていて、距離を自然と近づけて撮ることができるっていう、これがもう一つの作戦です。元のウエストウエストのポーズが肩を寄せ合うようなポーズになっているので、ウエストウエストのポーズお願いしますっていうことによって自然とそれを再現するという名目で近づいて写真を撮ることができたっていうのが、まあ一つ収穫ですね。我ながらいい写真撮れたなと思っていて本当にお気に入りです。やっぱり写真撮ってもらってる時は緊張しているのであんまり覚えてないんですけど、こうして写真に残してもらえるっていうのは見返してその時の楽しかった思い出とか振り返れるので本当にいいですよね。
はい、続きまして結城のスマホ写真撮影会のレポートに移りましょう。それではどうぞ。はい、トイストイズの結城です。二向こうがメインで僕がこっち側っていうのはトイストイズの構成的に珍しいと思うんですけど、それもそのはず、今回僕サイン会買えなくて争奪戦に見事負けてしまったので、今回スマホ写真撮影会だけとなっております。それでは行っていきたいと思います。というわけで撮影会行ってきました。はい、今回はこんな感じでビアガールズガールズの衣装に合わせてスーツできたんですけど、いやもうなんか一瞬でしたね今回ヨーカちゃんが喉の調子悪かったみたいで、始まる前にね、入り口のところに今日喉の調子悪くてうまく声出せないからごめんねみたいなサインの色紙に書いてあって、入ってって喉大丈夫って聞いたんです。本当に喉痛いんだろうなみたいな感じで、せっかくね今回の決めポーズということで、こんな感じで2人で Wii ポーズをやってもらいました。やっぱサイン会と違って撮影会はあっという間ですね。こうやってね2人で写真を残せるっていうのもいいですけど、サイン会で喋りたかったなはい、僕のパートは今回あっさりこんな感じでニムコにお返ししたいと思います。どうぞ。はい、ということで今回はサイン会スマホ写真撮影会のレポートをしました。今回のリリーベでリリーベ制覇を目標に掲げて、いろんなところ点々として最終終着点という位置づけのつもりで参加したんですけど、最終的にユーラちゃんのユーラ様の認知をいただけたということで本当に達成感があります。そしてトイズトイズミムコをここに宣言します。僕はユーラ推しです。僕のラッキーラッキー一番の推しはこのユーラ様で間違いありません。これはもう揺るがぬ事実となってしまいました。まあ、ヒロちゃんはどうなっちゃうんだっていうご意見ももっともなんですが、ヒロちゃんはですね、一番可愛いのでご勘弁いただきたい。僕が一番好きなのはユーラちゃん。ユーラちゃん。ユーラちゃんで不動のポジションになってしまったということでございますね。今後もこういったイベントがあるときは声を届けられるように、これからも頑張っていきたいと思います。この動画が良ければ、チャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。バイバイ。